もうこんな時間か。まだだな。
もっと練習しろよ。ほら、これが商品だ。ありがとう。さあ、仕事だ。頑張ってくれよ。今日もよろしくな、リョウ。ああ。この荷物を18番倉庫に運んでくれ。マップはこれだ。ノルマはそこに書いてあるよ。わかった。今度はちょっと遠いぞ。道に迷うなよ。 Don't get lost。 枠の中に置かないとな。
ハニーさん。はい、リオ。ハニーさん、今日も頑張ってるね。ホットドッグ食べる？すいません、またにします。トム。はい、リオ。マッドエンジェルスのことで聞きたいんだけど、奴らのやってる取引のこと知らないか？ No、 マッドエンジェルスは very dangerous ね。俺はどうしても奴らのことを突き止めたいんだ。リオのファーザーのことに関係があるの？ああ。奴らの取引のことで何か知ってたら教えてくれ。 Sorry、 知らないね。これ本当よ。わかった。すいません。ん？なんじゃ？マッドエンジェルスのことなんですが。噂には聞いておったが、お主まだ奴らを。ええ、奴らの取引のことで何か知りませんか？取引か。近々大規模な取引があるらしいの。他に何か聞いてませんか？さあ、わしも詳しくは知らんのじゃ。そうですか。あの、マッドエンジェルスの取引のことなんですが。探るのは危険じゃ。やめておくのがよかろう。すいません。はい。マッドエンジェルスの取引について知りませんか？マッドエンジェルス？奴らの取引に首を突っ込むなんて危険なことだ。やめたまえ。わかりました。もしもし。父なる天。九つの竜。母なる地。我が友。第八倉庫だ。陳大臣をお願いします。失礼ですが、そちらは？葉月と言います。お待ちください。何の用だ？ああ、聞きたいことがある。陳大臣と会わせてくれ。親父は今はいない。ならお前でもいい。話があるんだ。来たければ勝手に来い。あの、何ですか？港で変わったことありますか？あんた、葉月くん？はい、そうですが。いろいろ聞かれたぜ、あんたのこと。誰にですか？柄の悪い奴らだったな。そうですか、わかりました。
日高さん。リョウ君。マッドエンジェルスの取引について。取引？リョウ君、何か変なことに関わってない？いえ、俺は。そう？ならいいんだけど、あまり危ないことに関わっちゃダメよ。ええ。取引のことですが。ごめんなさい、私にはわからないわ。それよりリョウ君、気をつけてね。え？なんだか危なそうな話だから。大丈夫ですよ。仕事に戻るか。18番倉庫か。よし。ゴロ、歩いてたらいきなりあの船員が。 Hey schoolboy, come on! お前、あ、兄貴ここまでおいで。待て、聞いたか、
引っかかったね。来やがったな。お前ら何を企んでる。知らねえな。うわっ。来やがったな。お前ら何を企んでる。知らねえな。うわっ。お前らよくもゴロを。いい気になるダメね。なんだと。気をつけるね。今度はユーだけじゃ済まないよ。何？ユーのファミリーやフレンドがどうなっても知らないね。貴様！倉庫に置かないと怒られるな。
な。はい、お疲れさん。ほら、今日のバイト代だ。どうも。あんちゃん、ノルマ達成だな。明日から50円アップしてやるよ。荷物1個につき500円だ。ありがとうございます。じゃあ、またよろしくな。はい、お疲れ様でした。りょう、ガッツンティップス、変な情報ゲットしたよ。変な情報？奴らがひそひそ話してた。流殺が近づいてるって。流殺？多分マッドエンジェルスの取引のことだ。奴ら妙にピリピリしてるからな。流殺？取引はいつなんだ？すいません。え？流殺と。流殺？マッドエンジェルスのなんかの暗号じゃ。そういや、ハズキって。わかりました。マーク。リョウ、ビッグニュースだ。え？トニーとスミスがもうすぐ流殺だと。本当か、マーク。多分数日後だ。わかった。 Be careful。 ああ、 No problem。 俺よりもお前のことが心配だよ、リョウ。流殺の日、簡単にはわからない。奴らにとって、あいつらに直。そうかもしれ。わかってる、リョウ。おじいさん。おう、おぬしか。聞いたぞ。マッドエンジェルスのやつらを追っとるそうじゃの。ええ、いろいろ事情はあるんじゃろうが、おぬしにもしものことがあったらどうするつもりじゃ。でも俺は。仕方あるまい。葉月流に万一のことがあると夢見が悪いからの。一つ技を教えといてやろう。え？この技は？残月という技じゃよ。避けると同時に相手の側面に飛び込み体当たりをするんじゃ。大勢を相手にするときにいちいち防御しとったら簡単に追い詰められてしまうからの。いざという時のために覚えておくといい。ありがとうございます。あの、悪いが今構わんでくれ。わかりました。トム。はい、ウィア。ちょっと、流殺って知らないか？流殺？マッドエンジェルスの奴らは、流殺がいつ行う？サーリー。そうか。あ、君。すいません、陳大臣に会いたいんですが。お名前は？葉月と言います。ああ、それなら伺っています。どうぞ、お通りください。お前か。聞きたいこと。お前のくだらん話を聞いて出て行ってくれ。そうか、記者。わからんのか。
お前の話を聞いてる暇。分かったよ。ならとっとと出て行け。記者。分からんのか。出て行けと言って。分かった。ならとっと。あの、お名前は？葉月と言います。陳大臣から連絡を。申し訳あり。すいません。申し訳ないですが、作業の邪魔になります。近づかない。わかりました。ちょっといいかな。伸びて。すいません。え？負けてたま。すいません。何かご用？いえ。何ですか？あ、いえ。もう少しこの辺で話を聞いてみるか。
もう少しこの辺で話を聞いてみるか。すいません。はいはい、何でしょう。マッドエンジェルスの取引について知りませんか。ちょっとそれやばいよ。大きな声で言わない方がいいよ。そうですか。マッドエンジェルスのことで。あなた爽やか系なんだからさ、港で生きがるよりもっと美味しい道を目指そうよ。オーディション情報とか私詳しいから。いや、俺はそういうのは。マッドエンジェルスのこと。あなた港で草オーディション。いや、もう閉まったみたいだな。桜だ。おっす。何してたんだ。ああ、夕飯は何かな。どっかで。いや、なんだよ。悪い。じゃあな。じゃあな。Oh.
morning, everyone. ジース、今日も恒例のレースをやるぞ。みんな腕を磨くんだぞ。レース、いつもの通り3周勝負だ。準備はいいな。 You ready? レース。よし、そろそろスタートするぞ。惜しかったな。もうちょっとだったよ。ほら、これが商品だ。ありがとう。さあ、もう仕事の時間だ。行くぞ。今日もよろしくな、リョウ。ああ。今日は荷物の入れ替えをやってくれないか。ああ。まずここにある荷物を第8倉庫へ運んでくれ。そこで荷物を下ろしたら、今度は第8倉庫にある荷物を運ぶ。行き先は18番倉庫だ。場所は知ってるな。まず第8倉庫に荷物を置いて、それから18番倉庫へ行くんだな。よっ、間違わないように気をつけるんだぞ。ノルマはマップに書いてある。わかったよ。
休みか。舞ちゃん、ゴロ。兄貴、俺、堅気になるつもりなんすよ。真面目に働いて、こいつと結婚、したいんす。結婚って、まだ高一だろ。容認知らないの？女の子は16で結婚できるの。でも、ゴロなんかと。だってゴロちゃん、頭悪いけど、ハートはすっごくいいんだ。でも、ゴロだぞ。じゃあ、兄貴、今日はこの辺で。じゃあね。ああ、どうも。勘弁してよ、疲れてんの。すいません。何か。ああ、いえ。何？店、忙しいですか？そうね、新しいメニューも考えなきゃならないし、忙しいって言えば忙しいかな。そうですか、じゃあまた。ごめんなさい、今は。わかりました。マーク。リョウ、ビッグニュースだ。え？トニーとスミスがもうすぐ流殺だと話していた。本当か、マーク。それでいつなんだ？多分数日後だ。わかった。Be careful, リョウ。ああ、マークもな。No problem。俺よりもお前のことが心配だよ、リョウ。トム。Hey, Will。 ちょっと聞きたいことがあるんだ。
流殺って知らないか。流殺？マッドエンジェルスの奴らは取引のことをそう呼んでる。流殺がいつ行われるか知りたいんだ。Sorry, Tom 知らないね。そうか。すいません。え？取引がいつあるか知ってますか？心当たりないですね。そうですか。ちょっといいですか？何ですか？流殺って言葉、港で聞いたことあります？流殺？なんだいそれ。マッドエンジェルスの奴らがそんなことを言っていたんです。なんかの暗号じゃないの？他当たってくんないかな。そうですか。はい、何でしょう？マッドエンジェルスの取引って知りませんか？取引？さあ、わかりませんね。事務所からはあいつらに関わるなって言われてるんで。そうですか。すいません。はい。流殺という言葉の意味を知ってますか？流殺？なんだよそれは。マッドエンジェルスの奴らがそんなことを言っていたんです。流殺ね。なんかの殺戒？そういやこの頃あいつらこそこそ相談してたぜ。わかりました。村上。なんだ葉月。マッドエンジェルスの取引があるらしいんだが、いつなのか知らないか？取引？そんなもんは知らねえけど、見慣れない外人がうろついてた。あいつらに関係あるかもな。そうか。仕事に戻るか。まず第8倉庫に荷物を置いて、それから18番倉庫へ行くんだな。
枠の中に置くんだったな。倉庫に置かないとな。あいつら。聞きたいことがある。流札を知ってるな。何のことだ。とぼけるな。そんなもの知らないね。へおい待て。くそ。グッバイボーイ。Hey Bob, help! I'll take care of him.
悪い。Hey Pedro! You got trouble? さあ。ご苦労さんね、ボーイ。あいつら。聞きたいことがある。流札を知ってるな。何のことだ。とぼけるな。そんなもの知らないね。おい待て。Hey Bob, help! I'll take care of him! Ready? You're such brother! Okay!流札の日はいつだ。知らない。腕をへし折られたいのか。ストップ。嘘じゃないよ。メッツ・エンジェルスのボスしか知らないね。ボスは誰だ。テリーだ。テリー。身が喋ったこと誰にも言わないでくれ。でないと殺される。プリーズ。そいつはどこにいる。知らない。テリーは用心深いよ。いる場所はわからない。ご苦労さん。はい。ありがとうございます。ああちょっと。はい。さっきあんたに客が来たよ。客？ああ、背広を着た若い男でな、あんたにこれを渡してくれって。どうも。ん？マッドエンジェルスがお前を狙っている。注意しろ。起床か。そうか、流札のこと。陳大臣なら何か知ってるか。葉月。陳大臣、流札の日、乱帝は来るのですか。なぜお前が流札のことを。マッドエンジェルスを締め上げて聞いた。で、乱帝は来るのか。乱帝は流札とは関係ない。奴らと取引するのは私有門の下部組織だ。だがテリーたちは乱帝を沖の母船まで運ぶ手配をしている。奴は大幹部の乱帝を案内して私有門に有利に取り入るつもりだ。あなた方が流札を阻止しようとしていることをテリーたちはすでに掴んでいる。我々が扱うには主に高価な書画、骨董や宝石類だが、テリーたちは薬に手を染めている。今度の大掛かりなにはそれだ。奴らをのさばらせておけば俺たちのマーケットは壊滅だ。我らのルートを荒らされれば
中国の仲間にも迷惑がかかる。さあ、もう分かっただろう。巻き込まれないうちに帰れ。そうはいかない。君のような若者には手に負えんことだ。流殺の日を教えてください。それは言えない。だが時期を待て。私の忠告に従えば悪いようにはしない。父さん。仮にも修玄達が私を頼れと手紙をよこした男の息子だ。今日はこのまま帰りたまえ。わかりました。ひとまず引き上げます。君が無駄に命を落とすことをお父上は望んではおるまい。おじさん。今はまた。わかりました。すいません。メリークリ、あ、お兄さん、限定クリスマスは。クリスマス限定。いえ。田島。え？あの、聞いてよ、のぞみったら。この頃聞いても教えてくれ。なんかこ、どうって。もう、
かやこちゃん。あ、りょう兄ちゃん。かやこちゃん。なに？知らない人に。はーい。じゃあ。バイバイ、りょう。ここでなら練習できそうだけど、練習してみるか。よ。あ、お兄ちゃん、サッカーやろ。また今度な。りょうさん、心に迷いが出たら道場に来てください。稽古の相手をしますよ。ああ、外で少し風に当たってくるか。りょうさん、原崎さんとご一緒でしたか？いや、原崎がどうかしたのか？いえ、相田さんからお電話がありまして、のぞみさんまだ帰ってないようなんです。なんだって？りょうさんと会うと言って出かけたきり、連絡が取れないと何回もお電話に。はい、葉月です。くけー、ペリーが待ってる。誰だお前。お前、17番倉庫の奥来る。来てだね、葉月くん。原崎、もしお前来ない、彼女泣く。くけー、原崎に手を出すな。4時間だけ待ってやる。17番倉庫の奥だ。ケケケ。
イネさん、ちょっと出てくる。リョウさん。3時にはドブ板を出ないと間に合わないか。バスはもうないな。何か他の手を考えないと。どちら様？あ、葉月です。あら、りょうちゃん、ちょっと待ってて。おお、どうした、りょう。ちょっと頼みが。そうか。まあ上がれよ。いや、急いでるんだ。直樹、バイク貸してくれないか。バイク？ああ、いいよ。ほらよ。悪いな。あんま飛ばすなよ。分かってる。じゃあな。
てめえが今夜の獲物か。何？港の帝王はネズミが嫌いなのさ。しつこく嗅ぎ回るドブネズミがな。ただで通すと思ったのかよ。消えやがったな坊や。原崎はどこだ。焦んなよ。その前に俺たちに付き合ってもらうぜ。来やがったな坊や。原崎はどこだ。焦んなよ。その前に俺たちに付き合ってもらうぜ。来やがったな坊や。原崎はどこだ。焦んなよ。その前に俺たちに付き合ってもらうぜ。
かかってきな。そこまでだ。え？もうちょっと遊ばせてくれよ、テリーさん。遊び足りねえのか？おい、お前が遊んでやんな。あ、いえ、すんませんでした。は、葉月くん。花崎。大丈夫か？うん、ごめん、私。いいんだ、原因は俺にある。そう、原因はお前だ。お前がテリーか？威勢のいい坊やじゃねえか。ずいぶんうちの門を痛めつけてくれたようだな。坊やみてえなのをほっておくと示しがつかねえんだ。どんなネズミが流殺のことを嗅ぎ回ってるのかと思ったが、なかなか度胸が座ってんじゃねえか。原崎は連れて帰る。いいだろう。だが、ただってわけにはいかねえ。何？奉還条件がある。陳の息子の足腰立てねえようにしてもらおうか。貴重？おお、知ってるのか。なぜあいつを？邪魔だからよ。邪魔？真の一派がいる限り、俺たちは港の香港ルートを完全に手に入れることができねえ。わかるな？いいだろう。やめて、葉月くん。ただし、もう一つ条件がある。ん？はっはぁ。姉ちゃんを連れ戻すだけじゃ不満なのかい？乱亭に合わせろ。寝ぼけたこと言ってんじゃねえよ。頭のネジが緩んでるぜ、こいつ。どうなんだ？お前たちが乱亭の手引きをしたことは知ってるんだ。ふん。ただもんじゃねえようだな。坊や。乱亭に合わせろ。それなら引き受ける。葉月くん。いいだろう。ただし貴重を倒してからの話だ。忘れるな。俺はそこいらのチンピラじゃねえ。スカノテリーが口から出した言葉は重てえんだ。連れて帰るぞ。好きにしな。行こう。ごめん、こんなことに。もういい、分かってる。繋がるほど潮の
トム、はい、ミョー、今日もみんなとれ、ハッドワークね。ああ、どうしたの？元気ないね。いや、そんなことはないよ。オッケー、たまにはトムがランチおごるよ。あとでお店に来るね。アンちゃん、そこに座りな。はい。悪いけど、仕事を辞めてもらえねえかな。クビですか。ああ、そういうことだ。はい。アンちゃんがここへ来てから、揉め事ばっかりだよ。まあ、アンちゃんだけが悪いわけじゃないだろうけどよ。はあ、うちの会社まで面倒なことになったら困るんだよ。わかるよな。はい、わかりました。お世話になりました。うん。Hey, Rio! Tom, 寒いからコーヒー入れるね。
今はちょっとそんな気分じゃ。 Hey Ryo! Look! トム、その技は？ My friend から習ったトルネードキックね。 You に教えようか。ああ、頼む。 Okay! You rockin' it! Come on! Music start! まずは、ステップを教えるね。よく見ておくね。前にステップ、ステップ、そしてキックね。Very 簡単ね。まずはステップからトライね。トムの方に2ステップするね。 OK? OK! Nice step! 次は2ステップ目の後キックね。さあ今日もやってみるね。 OK! Very good! 初めてにしてはいい感じね。さすがはリョウね。ありがとう、トム。 No, no, no. こっからが本番ね。え？前に2ステップで First kick and second kick。 これが本当のトルネードキックね。さあ、リョウもやってみるね。リョウはグッドセンスね。ありがとう、トム。トルネードキックは very powerful ね。大勢に囲まれてもこのキックならみんな KO ね。よかったらもっとトレーニングする？いや、大丈夫だ。 OK! よくマスターしたね。トムの教え方が良かったのさ。ありがとう。どうした？今まで言い出せなかったね。 Real sorry。 なんだ、トム。明日アメリカに帰るね。そんな急に？急じゃないよ。 Long time thinking ね。トム。 Yo、 要は何のためにジョニーするね。俺はきっと Yo のファーザーに関係あるんでしょ。ああやっぱりね。トムは故郷に Go backリョウはこれからジョニーね。誰にもストップできない。トム、離れても You are my best friend よ、リョウ。俺もだ。今日が最後のトムのホットドッグ。 Very delicious よ。ああ、もらうよ。マイフレンドか、トム。
来たぞ。本当に来るとはいい度胸だ。こっちだ、ついてこい。ここで待っていろ。秘書はここに来るのか。仕事が終わった後、奴は必ずここを通る。来たか。じゃあ俺はこれで。なんだ、ハズキ。秘書、俺と戦ってもらおう。なんだと？何を言ってるんだお前。行くぞ。何？機長、わざと負けろ。なんだと？あんたを倒せば乱亭に会える。テリーみたいなチンピラを信じてるのか？さっさと負けた方が身のためだぞ。お前にだと？怪我しないうちにさっさと倒れろ。そんな蹴りで俺を倒せるか？貴様こそそれで蹴りのつもりか？貴様こそ。勝負だ。望むところだ。行くぞ、ハズキ。ああ、来い。少しはやるじゃないか。貴様こそ。おめでたい奴らだ。永遠に4年目しな。しゃあ。行くぞ、ハズキ。ああ、来い。少しはやるじゃないか。貴様こそ。おめでたい奴らだ。永遠に呼んでしな。こんなことだろうと思った。おい、動けるか。ああ、勝負は後だ。そうらしいな。汚いぞ、テリー。貴様を絶対に許さん。そんなに俺が好きなら地獄に招待してやるぜ。待て。お前と関わるとろくなことがない。文句なら後で聞くぜ。そうだな。やられるなよ。そっちこそ。
力任せだな。もうバテたのか。なんだと。俺が全部相手してやろうか。ほざいてろ。この野郎。やるじゃないか。お前と関わるとろくなことがない。文句なら後で聞くぜ。そうだな。やられるなよ。そっちこそ。待てたのか。なんだと。力任せだな。やるじゃないか。俺が全部相手してやろうか。
おざいてろ。ランスだ。なるほど、いい動きだ。気をつけろ。おい、大丈夫か？うるさい。やりやがったな。葉月、下がっていろ。こいつは俺が倒す。この野郎、舐めるんじゃねえ。葉月、下がっていろ。こいつは俺が倒す。
この野郎、舐めるんじゃねえ。見苦しいぜテリー、最後ぐらいフェアにやれ。おい、ランテはどこにいる？てめえもしつけ野郎だ。答えろ。あの薄気味悪い男が船まで案内してったぜ。何？残念だったな。そんなに会いてえなら泳いで死な。くそ。結局乱亭に会えなかった。あと追うのか。このまま諦めてたまるか。だけどどうやって。親父に話しておく。え？お前に手を貸すように親父に頼んでやるよ。気象、また後で連絡してこい。いいな。気象。なんだ。ありがとう。バカ言え。それは俺のセリフだ。せめてこれを稲さんからと、少ないけど俺から。ああ、福さん、生きて必ず帰ってきてください。Thank you.
お前のバカさ加減にはつくづく呆れるな。香港行きの手配ありがとうございました。おかげで誘殺は食い止められた。これはささやかな例だ。本当にありがとうございます。お前は無鉄砲なやつだから心配だぜ。俺がついていく。どういうことだ。一人で生かすわけにもいくまい。それに乱艇の動きを我々も知っておく必要がある。ということさ。我が遠征犬が旅の手助けになるだろう。え？宋の代より河北省に伝わる飛犬遠征犬、その奥義遠征配流を君に教えよう。騎将。はい。これは相手の攻撃を利用して投げる技だ。まず型を説明する。よく見ておきたまえ。相手の攻撃を受け流すよう一歩後ろに下がり、同時に腕に力を込め相手の重心を崩し、すかさず足を蹴って投げる。実戦ならここで突きを入れる。投げただけではとどめにはならないからね。まずは体さばきからやってみたまえ。一歩だけ重心を後ろに移すのだ。よし、体さばきはそれでいい。次は下がるのと同時に腕を使って相手を崩すのだ。さあやってみたまえ。腕に力が入ってないぞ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 。そう、その感じだ。次は相手の足を蹴って倒すのだ。さあやってみたまえ。よし、肩はそれでいい。だが遠征配流は相手の攻撃を捉えてこそ身についたと言える。起床、相手を。え？短期間で身につけるには実戦が必要なのだ。お前は本気で打ち込みなさい。わかりました。はじめ。足に余計な力が入ってるぞ。足に余計な力が入ってるぞ。はあ、よろしい、上出来だ。君は予想以上の才能を持っている。いえ、お二人の指導のおかげです。この遠征配流は相手の攻撃を読んでこそ進化を発揮する。まだそのタイミングがつかめぬならもう少し練習してみるかね。いえ、もう大丈夫だと思います。そうか、今の私にできることはここまでだ。このご恩は忘れません。
行くか。はい。危ない。後ろだ。お前、香港行けない。 Because 俺様に負けるから。クキーシャに負けるから。クキー
クキー、なぜお前がここにいる。ランテはどうした。クキキキキ、ランテ様もう海の上、香港行きの船の中。クキー、香港、ランテは香港か。できまい。俺のせいで。気にするな。こんな怪我すぐに治る。先に行け。貴重、せがれは心配ない。修験達の居所は今はわからない。しかし代わりに信頼できる人物を紹介しよう。唐李翔、香港の浪士の一人だ。住所はここに入っている。ありがとうございました。原崎。葉月くん、脅かしたか。ううん、大丈夫。でも違う意味で驚いちゃった。違う意味？だって葉月くんのことをお祈りしてたら、葉月くんが突然現れたんだもん。俺のこと？香港に行くんでしょ、葉月くん。どうしてそれを？福原さんを問い詰めて聞き出したの。だってこのところ葉月くんの様子が。そうだったのか。葉月くんの性格分かってるから私何も言わない。でもこれだけは持って行って。
どんなことがあっても葉月くんを守ってくださいって一生懸命お願いしてあるから。花咲、よかった、葉月くんにちゃんと渡せて。カナダに戻る準備がいろいろあって、ここのところ結構忙しいんだ私。そうか、花咲はもうすぐカナダへ。じゃあ私帰るわ。ああ気をつけて帰れ。うん。二人とも旅立つのね。もっと時間が欲しかったね。
強そうなのに知ってくれよ。なめられないようにね。特に、あのスクールボーイな。Shut up! You だってやられてだろ?あのスクールボーイに。ボーイ! Oh no! タトゥーを入れに来たのか?チャーリーってやつはここに来てるか?チャーリーならそこさ、眠ってる。だが、下手に起こすと怪我するぜ。なんだてめえ!うわっ!中国人の組織のことを聞きたい。知るか。うわっ。そんなこと聞いてどうすんだ。お前には関係ない。いいから教えろ。うわっ。分かったから腕を離してくれ。組織のやつに合わせりゃいいんだろう。ガキは手加減ってもの知らねえ。それでいつだ。明日の3時にゲームセンターで待ってる。本当だな。ああ、来なかったら分かってるな。原崎、どうしたんだ、こんなところで。予備校の帰り。原崎の来るところじゃないだろう。葉月くんを探してたの。え？この辺りで葉月くんを見かけたって友達から聞いたから。でも、なんで。今日の学校の志望校のオリエンテーション、葉月くん来なかったじゃない。ああ。もう志望校決めてるの。いや、でも行くなら空手部のある大学だ。そう。でもそろそろ受験準備も追い込みよ。分かってる。心配なのよ私、受験の前なのに。大丈夫だ葉月くん。お父さんのことでいろいろ気持ちが落ち着かないのは分かるけど、でもそのことなら後で話す。きっとよ。ああ、こんなとこ原崎の来るところじゃない。早く帰れ。じゃあね。ようこそ占いの館へ。あの、お困りのようですね。はい。では占いましょうか。1回300円になりますが。はい、お願いします。では何を占いましょう。幸運の鍵をお願いします。では、来ました。桜の木と小さな池が見えます。そこであなたを待っている人がいます。そうですか。他にも何か占いますか。いえ、もう結構です。そうですか。では困った時はまたお立ち寄りください。ええ、じゃあまた。
Whoa, whoa, whoa.